ダンスクラスのみんなのための解剖学的プリエとタンデュの方法です。一緒に練習してね。トッコダンスクラスの皆さん、こんにちは。1週間ね、ダンスクラスがお休みなので、皆さんちょっとね、なんだろう、物足りなさを感じているかもしれないから、1本動画を上げとこうと思ってます。で、今ね、振り付け期間に入ってるんで、どうしても基礎のレッスンができてないでしょ。なので、ここで思い切って頑張って基礎のレッスンやろうと思います。でね、お口で説明しながら、口三味線で 1,2,3,4,5,6,7,8 で入れていくから、音楽ないから寂しいんだけど、まあ音楽に合わせてやりたいなと思ったら、一通り見て、もう一回止めてさ、音楽鳴らして、もう音を消して適当にやってみてください。それではスタート。ではね、まずバーレッスンじゃないんだけど、フロアでプリエ、グランプリエまではいかない、ドゥミプリエ、全部ドゥミプリエでやりますが、ここに座骨っていう骨があるんですよね。ここのところがね、お尻の下のラインね、ここがフッて中にこうやってキュッて入っちゃうと、横から見るとわかるでしょ。キュッて入ると丸くなるでしょ。残念だよね、これね。こういう風になるともうダンス見てたらわかると思うけど、ほら、ターンだってもうこれじゃ回れないじゃん。これがいかに立ち上がっていられるか、これがクッてならないで立っていられるかっていうことが、ダンスってすごく大事なことだから、そのためにもプリエとかね、タンジュとかジュンテとかいろいろやってるじゃない、基礎で。あれはとっても大事なわけよ。そういうことでやっていきますよ。ここのところにあるお尻がグッて集まらないように、ちょっと自分で持っといて、こんな風に私と同じように。で、足パラレルに一番、そこからせーの、ポンと開いたところがあなたの一番。そしてそこからドゥミプリエ。その時にお尻が前に行かないように注意して、この人後ろに後ろに、なんか自分のズボンをさ、こうやって引っ張ってるぐらいでちょうどいいよ。で、そこからこれ引っ張ってる状態で、この状態でキュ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 って持ち上げてくるわけ。ま、横から見るとこれがさ、上げてくるときにこういうふうにならないようにしたい。股関節しっかりとハの字に広げて、座骨を、で、恥骨もハの字に広がったところにキュキュキュッとくると、この股関節が伸展するんですよ、しっかりね。ドゥミプリエ、お尻しっかり広げた状態から上げてくる。そしたら今触ってるところ、多分ちょっと硬くなると思う。そこハムストリングっていう筋肉です。ドゥミプリエ、それしっかり使う。ハムストリングもしっかり使う。で、ハムストリング感じられるまで自分で探り探りやってみて、ドゥミプリエ。ドゥミプリエ、膝とつま先はいつも同じ方向。今このドゥミプリエで膝とつま先が同じ方向に行ったらね、ここでちょっと自分で少しキープします。肋骨が鼻開かないようにしっかりとおへその方に近づけて、で、だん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 足辛さ感じてきてるでしょ。それを使わなきゃいけないんだよね、内転筋群ね。そしたらお尻の下のところが外にこうパッて広がるようにしながら、ハムストリング使ってグググッと押し上げてきて、自分をでね、ハムストリング使ってグググッと押し上げてくると、内転筋群も感じられて、足と足の間の隙間がだいぶなくなります。そういうことを大事にしましょう。ではもう一度まとめますよ。肩も浮かない、肋骨を収めて、骨盤はいつも平行、座骨広げながらドゥミプリエ、膝とつま先がいつも同じ方向、足の親指にちゃんと体重感じる、かかととかかとは少し押し合ってるぐらいの気持ちでいてください。そこからゆっくり、はい、ハムストリング使って、内転筋群使って、アップ and ドゥミプリエ and アップドゥミプリエAnd up, do me prie, and up. できました。そしたら今度腕をつけていきます。And one, and two, and three, and お尻丸くならないで。Five, six, seven, and eight. そしたら腕、あらせ読んでいきましょう。One, and two, はい、three, and four, five.6、7、8、そしたら今度はお手で暗号でいきましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、
さあもう一度ハムストリング触ってみてください。しっかりと筋肉入ってますでしょうか。そこを感じたままゆっくりと足のが、ごめんなさい、つま先立ちでルルベアップしていきます。これ感じてハムストリング、それ感じてゆっくりまた戻していきます。もう一度ハムストリング感じてアップ and down、 ダウン低くていいから1センチでいいから安定させる、ダウンダウンダウン、1センチでいいからハムストリングちゃんと使って安定させる、ダウンダウンダウン、その方がね早くしっかり回れる人になっていく、ダウンダウンダウン、あと5回ハムストリングからアップ、ダウンダウンダウン、はい、全部足をつなげる、ダウンダウンダウン、はい、ハムストリング内転筋感じてアップ、そこで引き上げてきてる気持ち、 and up and down、 はい、 up and down、 8頑張ろう、7、はい、6、5、4、3、2、1、そしたら両手を今度はあらせがんで1 and 2、 はい、しっかり感じてね、5、6、7、8、あと少し暗号で挑戦、1、2、3、感じて感じて、ハムストリングと内転筋しっかり感じる、7 and 8、 ルルベアップしたまま19、8、7、6、5、4、3、2、1、オープン and up、 そこから単純 1 and 2、 もう今使ったとこ全部つなげて1ね、ちょっと違うと思いません？いつもより安定感があると思う、アラセゴンです、最後1、この足の強さがいるんですよ、しっかり意識しましょう、はい、後ろ手前、こちら側の手、手のひら床の方向けて後ろ1、後ろに行くときはね、足のこの小指側から出してきてください、1、ちょっとでいいよ、グラグラグラってなると危ないから、1、安定させる、ここしっかり意識する、軸の方の足のお尻、ここしっかり意識する、1 and 1、戻ってきたらちょっと一呼吸、はあ、そしたら今度は左足1 and 2 and 3 and 4、 アラセゴン1、このね軸の足のハムストリング感じ、軸の足しっかり意識する、アラウェスク and 2 and 3 and 4、で、そこで一回ドゥミプリエ。今度は10点に挑戦しましょう。1 and 2。足の裏で何かをこう掴んで上がってくる気持ち。アラセゴンも一緒。足の裏で最後何かをこう掴む感じ。6 and 7。アラベスクも足の裏でしっかり何かを掴むように。ハムストリング感じてよ、軸の足。で、一度ドゥミプリエ。さあ反対も、足の裏で掴む、ハムストリング掴む、足の裏も掴む、アラセゴン1 and 2 and 3 and 4、 アラベスク1 and 2 and 3 and 4、 OK、 ドゥミプリエ、一度胸からロールダウン、気持ちよくストレッチ、ここまで行きましたら、手ついたら、お膝軽く曲げて、ドゥミプリエ。そこからぐーっとお腹薄くして、ストレッチ、ドゥミプリエ。and up、ドゥミプリエ。and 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 up、ゆっくりロールアップして。肩一回前から下ろして。楽しくダンスの振り付けの練習をやっといてね。ということで、また次回の動画で。チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回。